20にさ、会いたい女の子がいてさ、それ見ながらさ、俺の方が20に会いたいしとか思いながら見てました。女児と張り合う短教師です。どうも。ああ、アッサンときちゃー。勝っていくか。多分勝ったことないですよね、アッサンと。社長！それはピクミン2の社長の言い方。ナイスでーす。ライボン。はい、ライボンです。ございます。本日のログも完了しました。ございます。ナイスです。あ、ナイス。ナイスです。僕も完了しました。どういうこと？何を言います？バンドさんに投票することで。ログボだな。やばいやばい。違います違います。ログイン投票？ピャッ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 。鬼滅の刃ね。見てますか皆さん。と、進撃の巨人とか、見てますか？僕は見てないです。おい、おい、おい、おい。サンシャさん、スキンまで可愛い子ぶり始めたんですか？マジでスキンまで。ハートついてる。いや、別に可愛い子ぶってるつもりはないんですけど、まあ、偶然こういうスキンが結構いいなと思っただけで、別にそんな可愛いとは思ってないんですけど。ガキさん。よし。なんか夢叶えタロカーをさ見たんですけど、なんか特番みたいな感じで、なんか20のことが好きな人がいて、なんか20に会いたいみたいな。サントスさん、メインの実践にいました。はい、いた。カメラ見てて、うん、ミーティング三視やアーカイブ右先端さんを見ました。はい、こんだけです。はい。あれ、はい、ミーティングリンゴもいたんですけど見えてないですか？ちょっとその後やと思う。見出した。ボタン押してるから。サンシャさんと並走してたと思うんですけど、まあ大丈夫です。固まってましたね。逆だったらね。なるほど。あれちょっと怪しかったですけど、はいはいはい、うん、そうですね、大丈夫です。はい。停電になる前にメインの女性に、アルマサントスアカメタアスもいます。アスさんの4人がいましたね。はい、アルマサントスアカメタアス。で、多分僕と赤目田さんが同時に先に出て行って、僕がシャワーの方に行って赤目田さんは多分左に行ったと思う。赤目田は訂正すると一応エレキには降りてますかな。うん、一応最終位置もエレキフィニッシュで。うん、明日最後まで除染にいます。除染のタスクこなしてる途中になんかボタンが鳴ったんで。ああ、じゃあサントスさんは出てったんですか？出て行ったと思います、多分。ちょっと。停電中だったんでしょ、ちゃんとあれですけど。どっち側に行ったかもちょっとわかんないみたいな。ああ、わかんないですね、ちょっと。カメラでアーカイブに映ってたって誰でしたっけ？センターさんです。はい、は無理だと思います。うん、僕がシャワーに行ってタオル拾って、配線とタオルタスクやってて、まだ僕はシャワーにいるので。多分こっちには来てないと思うから、うん、あ、そうですね。先端さん、僕もアーカイブで見てるんで。あ、ライトさんですよね。はい、そうですね。で、ライトが停電直してますね、宿舎。あ、右でライトさんと先端さんは弾いていいと思います。その二人ができるんだったら僕がやってかできないですね。僕が防いでるんで。うん、わからない。あれ、
じゃあ分かんないということで。いやいやいや、あるあるはリフト乗ってます。とリフト乗って。で、バナナ、水色、黒がミーティングにいるのを分かってます。黒。なるほど。まあ、気にしなくてよかったですね。まあ。茶色茶色。二重にさ、会いたい女の子がいてさ、それ見ながらさ、はっ、俺の方が二重に会いたいしとか思いながら見てました。はい。ジョジと張り合う先端教授ですとも。今。許しちゃおう。はい。お、ライトさん、結構直近ですねこれ。おい、停電なる直前ぐらいまでシャワー室にいて、はいはい。でそこから見てないですけど、何秒ぐらいやった。シャワー室のどこにいました？上の方ですね。魚さんと同じぐらいの位置にいました。うん。上だったら僕見てると思うけどな。直近だと。何秒前か分かんないですけど、一応停電直しに僕あの、昇降機右側アーカイブ通って行って、通った時に直った時に近くに、誰がいたんだっけな、柿さんだったかな、そうです、柿さんがいて、でなんで多分柿さんはやれないんじゃないかなと思うんですけど、ごめんなさい、どこで行きました、アーカイブ左抜けて昇降機のあの右側に入った時に多分、うん、あの停電が直って、その時に楽器さんが多分近くにいたので、楽器さんはやれないかなと勝手に思ってます。いや、アッサン地点は僕が切ってそっち行くこともできると思います。はい、あ、そうかそうか。まあでもあの僕のイメージ的には結構魚さんを置いてった形、魚さんとライトさんを置いてったような感じだったんですけど。停電直したのはサンシアさんですか？あ、はい。てか、二人直してます。多分僕は見てただけで。リンゴが貨物で直してます。はい。二人とも貨物。サンシアさん生きてますか？サンシアさんは違う場所。サンシアさんは違う場所。サンシアさんミュートとかなってないですか？あ、私。あ。大丈夫ですよ。あの一応じゃ あの照明取っておくと、最後にアルマがタオルタスクに来ているから、中のアルマが。僕ができるとしたら、僕最後配線タスクなんですよ、シャワー室の。一応タオルタスク付近には死体が 100% ないっていうのは、中のアルマと俺の共通見解です。なので、一応ね、ライト君がね、シャワー室に来てるかどうか、俺はちょっとね、あまり覚えてないんだけど、上に行ってるんだったらアーカイブ組、下に行ってるんだったらメインホール組を洗えばいいかなって思ってるぐらいです。上はさすがに来てないと。前にライトさんがいたのは、あのシャワー室で見てるんで、シャワー室には来てました多分。初手でメイン脇で確か魚さんより先に入ってたかな、ライトさんが。あのなんかね、ワンピースのことがなんか好きなインドの方がなんか日本に来て、なんかあの小田栄一郎さんにお礼を言いたいみたいな、感謝の意を述べたいみたいな、もう一回上行け、見つかりそう。はい。はい。はい。アーカイブ。アーカイブです。で、リンゴさん、はい、アーカイブでタスクしてるのを見て、はい、停電になり僕がリフト右で直して勝ち合ったんですけど。勝ち合いましたね。はい。はい、で、戻ったらドア閉まってて、開けたら死体だったので、結構その近辺に人いた。バイタル見たんですけど12秒ぐらい前に死んでます。いや、お
前。12秒。ぴったり、ぴったりに死ねますか。いや、僕の体感ではぴったりです。体感、OK です。12秒。12秒。ちょっと違和感あるんです。赤目田さんって停電直した後どこに行かれました？停電直した後、ラウンジ右上のトイレのタスクが終わったぐらいでフィニッシュです。かな？12秒が微妙ですけど、赤目田目線は多分魚さんはできなさそうだけど、魚さん目線だと僕は。そうですね、クルーの認識で、停電になってから開けてレポートが鳴るまで12秒ってありました。いやー、なかった気がするんですよね、僕も。僕停電前に生存を見てた。じゃあ俺が数え間違えただけだと思う。停電になってから死んだ。じゃあ訂正すると停電になってから死んだ。デキルの時ってアスさんってその出てった、はい、サントさんを見たとどこに行きました？あ、ずっと除染でタスクこなしてます。あの除染のあの多分体洗うタスクこなした後にあの写真を多分横から入れてって終わったと思います。多分だから除染室から出てないです。今回はあ、すみません、はい、あ、すみません、はい、決め打ち。まあ僕はアスさんに投票しちゃいたいですけど、僕が出て行った後シャワーのタオルタスクを全部拾った後配線を終わらせてタオルタスクが終わるくらいまで行っているので長い。さすがに除染はやばい。それプラスはメインの下っていう認識だと思うんですけど、アスさんは念入りに体洗ったってこと？今そういうこと。なるほど。あの何でしたっけ。ああそっか。あのまあ楽しますか。はい、お願いします。はい、綺麗好きということが分かりました。何回も行きます。助かります。さすが。雑に釣られたな。はい、ないぼう。なんか釣った僕が言うのもなんですけど、結構僕の主観で釣っている。雑な釣り方だったなと。もう一枚くらい入れてもいいかなとは思う。まあ、ただ、初的る容疑者が正直、まあ、それがメインホール付近で死んでるんだったら、俺は赤目田さんかアスさんとどっちかだなと思っているので。あ、そうですね。自主点っていうか自分で言うのもあれですけど、僕3体とも全部近くにいますから。僕釣ってもらえ。うん、バランス釣りなら全然、まあ、正直柿さんマットっぽいなと思って。僕の柿さんはマットだな。停電、生存情報出したのって誰でした？R です。 R さんが停電になる前に見たんでしたっけ？はい。停電って結構割とすぐ治った印象があったから、いやすぐは治ってないか。まあでも12秒、多分ね、勝っちゃってると思うんだよね。俺が最初にパパってやって、赤目田さんと治らなかったんで、赤目田さんと貨物に赤目さんと被ってると思うから。はい、被ってます、被ってます。R さん、R さんって初手どういう行動経路してたか教えてもらっていいですか？R さんありえると思ってて。あ、初手があれですよね、ミーティング3人の時ですよ、ね。はい、ミーティング3人の時は僕がリフト右から左に乗って。持ってる時に停電になって、はしごを登ってる時に、黒と重なって、で、降りたら、サンシャさんとリンゴさんが上がってきて、リフトを右に乗ってったら、ボタンが押されたって感じで。ああ、なるほど。左から右に動かしたんですね。はい、あ、了解です。12秒経ってんのかな。やってますよ。いや、経ってなさそうですね。まあ、でも経ってるかもしれない。金庫のダイヤ磨きを始めたくらいで停電になって、ダイヤ磨きとファッションタスクやって、ドア1枚開けて、で、アスさんに追いかけ回されてはしごチェイスしてたぐらいの時間はあったから。いや、立ってますね。僕は結構はしごチェイスしてたのか。逃げてました、僕が。カキさん。赤目田さん、アスさん釣れば一人落ちてるのかなと思います。ね、まあ、1は落ちるんじゃないですか、うん、ぐらいしか言えないか。すいません。もう一人の黒1とか出せないな。このまま釣られちゃいます。うん、なんか瞬間にキルされてるとかだったらワンチャンあるのか。これで無理だったとしたら誰だろうって感じかな。まだマットいるかもしれないんで、適宜ボタンとかよろしくお願いします。はい。アキさんを釣る。
うん、一言も喋らんのになんか切り抜けたな。妻はさ、罪をかぶせてしまった。アルさんはやめとこ。誰かいるかな。うわぁ、よし、よし、もう次で終わります。僕も次で終わります。え、会社者さん、バイタルもカメラも見ててもう終わるんですか。確かに終わります。早い。三者さん、カキソンを釣りたがった理由は？ああ、マットメイトって話があったからです。以上、それだけ。それ強靭じゃなかったらどうするつもりですか？5人に人外になっちゃうけど。そしたらもうめっちゃ強靭。土下座して謝ります。強靭強靭だったとしても、え、これって釣り入れ、あ、結構冗談なんですけど、ね、じゃないんですか？これ釣らなくていいんですか？あっとね、僕はね、アスさんかカメスさん、まあ多分アスさんでインポスター1は落ちてると思っているので、インポスターが1、マットメイトが1という構図で、あと2キル入れんと PP が発生できるので、うん、基本は1キル入れたらそこで釣り入れるかどうか考えていいと思う。ギリギリ60秒でタスク終わらない人います。いや、1分半ある。1分半、まあ、カチさんがここでボタンを押す理由が全くないので、インポスター側だったとしたら普通にクルメイトだと思います。ありがとうございます。はい、向かったですね。カチさん、強人誰だと思います？強人はね、自分、まあ、僕以外考えられんかも。おー、名推理。スキップかな。いやー、なんか、え、インポスターって作家かな。さんとあるアルマの人は分からん。おー、メッセージ。あー、分からん。思い切ってミーティング行っちゃおう。いっちゃおう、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 ちゃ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 おう、ちゃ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 。もう最悪。おお。ナイスです。白すぎる。マジか。これ勝ちだな。終わりでしょ。終わりますね。はい。センターさんと魚さんが残ってる。ちなみに一個も助けできませんでした。早すぎて。そんなことある。僕2個やったのに。やっぱじゃあ三者さん強靭だ。 R さんが僕を切って目の前で自爆したのを三者さんがレポートしなかったので僕がレポートしました。いや、僕レポートできる場所にいなかったです。ああ、そう。え、レポートできる場所にいなかったのに僕が切っているのを見たんですか？見ました。すげえ。アルマどこに入れた？三者さんに入れましたけど、あ、まあどっちにしろあと1球で負けちゃうから、そう、問い合わせんとやばいから。で、一応ね、俺が多分タスク残ってるんだけど、ミーティングで終わるからまあ多分大丈夫と思うけど。30秒で。あ、よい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 よ。いや、見たよ。まあどっちにしろあと30秒なので、サッカー戦は正直あんまりわかんないです。いや、俺はね、あのアッサンインポスターと思ってるので、それであれば先端になると思うけどね。アッサンが3切りやってるかな。で、今回とりあえずいいや、3試合に入れとこ。
なんかありましたっけ、アスさんと仙丹さんがつながってるのって。別に投票筋ぐらいかな、そのアスさんに容疑をかけるかどうかの話。あれ、あー、あてかあります。なるほどな、お見事ですね。うん、なるほどね。マットじゃなかったらめんどくさいからいいかなと思って。やあ、やあ、ナイスタスク。俺取り残された、なんで？チーン。なんでマット使用しなかった？でも結局いやまあ一緒、まあまあ変わんないから。ああ、そっかそっか、はい、まあめちゃくちゃ昔から入れました。めちゃくちゃ細かいところがあれば、キルした瞬間終わると、キルしてレポートの瞬間なんで若干猶予が伸びますかね、タスクの。超若干だけど、うん、俺もあ、しまったと思ったけど大丈夫かと思った、うん、なるほどな。なるほどな。Rさんなんでアルマさん切ったんですか。アルマさんが追いかけ回して切ったんですよ。いや、僕はサンシャスを追いかけ回してたんだ、そこ。あれはそうなんか。ミサイルよう切ったな。ミサイルの名に恥じない素晴らしい行動ですね。なるほど。ちょっとこれで30秒でね、そう、タスク終わんなかったらブチ切れてましたよ、うん、あと10秒でしたね。ああ、脇位置がもしあれだった、そう、脇位置だったら普通に負けてたから、結構ワンチャン面白いことだ。ワンチャン面白いこと。問題ですよ、そんなんで。内訳は、サントさん、キルガスさんで、他は、はい、僕かな。そうです。シェリフ、行きたくないな。いや、押さなきゃいいじゃん、キルボタンを。押さなきゃいいじゃん。